ここ近いんで、ここ行きましょう。2番目に強い。よし、行っちゃいますか。あー、結構食らってるね。あ、何タイプか見ないとな。次の何タイプ？あ、フェアリーね。あー、じゃあ鋼か。じゃあちょっと整理します。はい、入れ替えました。毒と鋼なんでね、ちょっとキラーメとブロロロームを入れました。ブロロローム育ててで初めて良かったと思いましたね。毒鋼いいですね。フェアリーに一方的に殴れますね。で、あとキラーメ、これなんか進化見たいんで、あとこいつ毒だったんでね、岩毒ちょっと進化してほしいんで、このメンツでいきたいと思います。さあレッツゴー。早速ジャンプ、これが気持ちいいんだよな。これはもう一気にいっちゃうぜ。あー、最高ですね、この景色。あ、ちょっとどんどん下がってきてない？あ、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 っと。これだいぶこの辺のポケモンとか無視してるっぽいけど、まあいいか。まあ出てきてるやつ、あ、ツンベアがいるね。まあ、まあいいや。よいしょー。なんだこれ。あ、不足さか。あっちは行ったことないとこかな。おっとっと。なんで書いてあった？この先フリッチターン。あ、ポケモン倒していきますか。あ、まだハッピーバースデーだ。ありがとう。ちょっと買っとくか。元気のかけらも買っとくか。よし。こっちか。左だね。え、リフィアリ。え、グレイシアいる？本当に？グレイシアいる？グレイシア？グレイシア。まあいいや、あの人と戦おう。じゃあこっち行きましょうか。お、また楽しいことできそうじゃーん。わーい。ではさあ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 、急に落ちていくね、急に落ちていくね。なんで、もうだいぶ飛ばしてきたから全然じゃないこれ。0人。やべえ、誰とも戦ってねえ。まあいっか。じゃあまあ早速行っちゃうよ。あ、な、な、うん、あ、なんか電話かかってきた。なんだ？あ、来た。
予感にせ。スターダスト大作戦進んでるな。残るボスは2人か。この作戦のおかげでいろんなことが見えてきて助かってるぜ。ところで、ヨカニセはカシオペアをどう思ってる？怪しい、正しい、不思議、わからない。怪しい。なるほどな。俺はな、カシオペアがスターダンを恨んだり憎んでいるとは思えない。確かにあいつがダンを解散させたい本当の理由は一体。そろそろ見張りに戻るぜ。アジトに挑むなら呼んでくれよ。あ、もう目の前アジト。え、あったっけこんな。え、こんなんやったっけ。まあいいか。え、なんかいるいるいる。え、あああ、なんかいる。なんかいる、いっぱい。捕まえようかな。あ、なんか鳴った。あ、なんか鳴っちゃった。それではまた後ほど、ピアノのお稽古の時間に、坊ちゃまによろしくお伝えください。わ、わかりました。犬ヶ谷さん。犬ヶ谷、おや？あなた様も坊ちゃまのご学友の方でしょうか。坊ちゃま。さようでございますか。ご存じないかもしれませんが、ここはオルティガ坊ちゃまが率いるフェアリー組チーム、ルクバのアジト。あ、そういうの勝手に教えないで。いや、見たらわかるから大丈夫。大変失礼いたしました。このお方はどちら様なのでしょう。多分私たちの敵です。どうする？なるほど。ということは坊ちゃまの敵ということで。そうなります？ふむ、なるほど。であれば。え？私と一戦願えませんでしょうか。あ、いいよ。それでは参ります。汚い犬ヶ谷。スターダンをかばうやつが俺が、え、な、誰ですか？なんですかあいつ。名前は？ギモン。レベル高っ。マジ？悪っぽいけど。毒。いちゃもんかい。はい、抜群。ナイスー。何タイプやったやろあいつ。え、手ブリム。いいよ、そのまま行こう。レベル高えなっていうか、あ、こいつか。これは悪が効くと。硬いね。最近ね。オッケーオッケー、危ない危ない。あ、くっそ、そうか。じゃあ、アイアンヘッドだ。あーっと、硬いね。押しないっす。あー、そうか。ダメ押し。よいしょ。終わりかい？これはこれは。お見事ですな。我が主、オルティガ坊ちゃまは私以上にやり手ですので、ご注意くださいませ。それでは失礼いたします。お疲れ様でした。スターダンも面食らってますね。今の紳士はね、アカデミーの前の校長みたいなんだけど。マジ？今ボスの教育係らしくて、時々ボスを迎えに来るのって話してる場合じゃなかった。君が敵だと確信したので私は報告してきます。いってらっしゃい。お疲れ様でした。じゃあ行っちゃいますか。お、カシオペアか。見張りに対処できたか。そのアジトの主、主はスターダンフェアリー組チームルクバー。
ボスのオルティガはスター団メカニック担当。ボスの中では最年少だが腕は確かだ。侮るなよ。彼は基本的に自分より他人に行動させる司令官気質だが、少しプッツンしやすく、怒るとボス自ら戦地へと乗り込んでくるだろう。やはりひたすら下っ端たちを倒していくしかない。オルティガが現れるまで下っ端たちの猛攻をしのぐんだ。準備ができたらゴンゴン鳴らして大作戦開始。チームルクバーに勝ち込んでくれ。了解しました。誰で行こっかな。ブローローム傷ついちゃったな。ちょっと回復させようか。でもなんか強さ的に結構強かったんで、あんまあれっすね、油断したら負けるな。さすがにキラーメとか連れてったら負けそうなんで、この3匹で行こうかな。ブロローム、ボーマンダー、巨獣、オーンで。これで行こう。あ、ちょっと待って。違うわ。ボーマンダーダメだ。抜群だ、フェアリー。これで行こうか。この3体で行きましょう。はい。緊急事態、スターダスト大作戦の横にて発見。直ちに体制を整え、ボスをお守りするのだ。10分以内にこっちのポケモン30匹倒されるまでボスなしで相手させてもらうぜ。よし、広いね。さあ行け、レッツゴー。あ、どこ行ってんの？どこ行ってんの？よいしょ。あ、どこ？あ、できた。マリルリー。行け。いいぞ。もうサーナイトとかもいる。行け。よいしょ。いいぞ。はい、じゃんじゃん。おーい、いるね。ラッキー。よし、あれ、あ、いる。で、つえ、え、どこにいる？あっちか。見にくい場所だな、ここ。これそう、あ、そうだね。ラグい。あとは、あ、いた。よいしょ、ラスト。はい、オッケーです。一個も食らってません。守りきれませんでした。そろそろボスの出番です。さあ、来た。おー、ハートがいっぱい。フェアリータイプのブロロロロロロームですね。来た。おー、オルティが。へえ、ふん、お前がヨカリセなんだ。もっとごついの期待したのに。
ま、誰でもいいんだけどさ、俺が負けるとかないし、フェアリータイプの可愛くないとこじっくり体験していけばいいんだ。あー、なんかそんなキャラ濃そうじゃないな。普通の坊ちゃん。あ、でもボールは生意気に、ゴージャスボールとか使ってないか、これ。おお。マリルリね。可愛がってやるから、吠え面書いて帰れよ。まあ、安定の毒好きですね、これは。いい。アクアテール。食らいすぎじゃない？力の差、思い知ったら降参するなら今なんだけど。あ、ちょっと待って、レベル50やった。強っ。まあまあまあ、倒せるっしょ。あ、マジか。終わっ、オッケーオッケーオッケー、アップね。アイアンヘッド。あぶねえ。レベル高えな、マジで。え、バウッツェル、まあ、とりあえず頑張れ、そう、いけるとこまでいけ。あ、こいつか。あ、完全ならフェアリーのやつだ。毒好き。うわ、そっちが早いか。オッケーオッケーオッケー。ナイス耐え。いいよ。ナイス毒。こっちが早く動けないかな、さすがに。あ、きついね。よくやった。頑張った頑張った。どうしよっかな。キラームとかいける？死にそうやな。読んでいきましょう。ヘビボン、あざといのくらいキュートな強さに悶絶しろ。いちいち喋るな、じゃれつく。大したことないぜ。ククリン大丈夫です。ククリンもヘビボンでいけると。はいよ、はい、ナイス。技を出させない。はい、来ました。はあ、おかしいだろ、なんで俺が追い詰められてんだよ。ぶっつん来てますね。はい、来た。ミストメイカー。レベル50、高いね。アイアンローラー。やべ。あ？自分で引いた霧消したぞ。なんだこいつ。え、強っ。硬っ。マジか。いやー、だり硬いな。頼む、通れ。ナイス勝って。ちょ、こんなん直すか。こんなん直したいな。あるか。な、どれで。眠気、なんでもな、なんでもなしじゃないと無理か。ホイールスピン抜群かい。最後に一発
撃たしてくれ。ナイス。鋼覚えてんのつらいな。一回無理だな。鋼だもんな。よし、ミント頑張れ。いや、ミントテラスタルするしかないな、もう。ミントテラスタルアクアブレイクでいこう。頑張れミント。意外と苦戦してます。アクアブレイクめっちゃ食らうやん。強いいで。あー、またか。まあでも終わりよ。頼む、入れ、通れ。はい、ナイス。ナイスでございます。勝ったぜ。ブチ切れです。小さなガッツポーズ。なんで負けるんだ、なんでなんでなんでだよ。まあただ1年と数ヶ月前。もうなんでだよ。あの車もどき全然動かなかったな。スターモービルね、車もどきって名前じゃない。徹夜して作ったんだよ。明らかにパワー不足だよ。カルボを2匹で動かすにはスターモービルが重すぎる。これが動けばいじめっ子も絶対びっくりするのにね。ごめん、こんなはずじゃ。落ち込むことはござらぬ。かような傑作をハンドメイドとは、オルティガ殿は誠に天才。動かなくちゃ意味ないじゃん。こんなことならママに頼んで車買ってもらえばよかった。そんなこと言ってるから舐められんだよ。な、メロコ、やめとけって。やめねえよ。親とか金とか頼るのやめるって段作った時おきてにしたろ。動かねえなら動くよりすりゃいい。パワー不足なら出せばいいだろ。でもどうするの。カルボを育って進化させる。その火力をスターモービルに使う。スター大作戦まで残りわずか。間に合うでござるか。間に合わせる。メロちゃん。メロ子もさ、口はともかく悪気があるわけじゃないよ。知ってる。なんだよ畜生。畜生、負けて悔しいのにお前を認めてる俺もいる。負けたらボスを降りる。掟を破るのはダンに対する裏切りだもんな。仕方ないからやるよ、光栄に思えよ。あ、俺よりちっちゃいな。あー、長くなってる。よっしゃ、残すはあと一つ。ただでは返さない。俺のお気に入りも持ってけって、持ってっとけ。お、マジカル社員ね、ありがとう。言っとくけどお前すっげえすっげえムカつくかんな。でもすっげえ強いのを認める。俺のスターモービル壊すとか。オルティガ坊ちゃま。ジーヤ。ピアノの時間か。お迎えに来たんでしょ。今ちょうどボス引退したとこだし、そろそろ家にも帰るよ。いえ、坊ちゃまにご紹介した人が、したい人がいるのです。あ、出た。私のちょっとした知り合いです。新旧校長揃いましたよ。ネルケと呼んでくれ。うん、目的は何？アパレル会社の御曹司、そんなあんたがなぜスター団に？いきなり質問なんて無礼だね。そんなの他の団員と同じだよ。俺もいじめられてたから。やはりアカデミーにいじめはあったのか。知らないのも無理ないよ。今の学校は平和そのものだもん。いじめっ子はまとめて学校からいなくなったし。どういうことだ？
それについては前校長の私からお話ししましょう。ジーヤ。およそ1年半前、スター団は自分たちをいじめた相手と騒動を起こしました。大事にはならなかったものの前代未聞の事件です。それがきっかけでいじめの加害者だった生徒たちはアカデミーを辞めていきました。そんな記録、アカデミーにはありませんでしょうね。記録は当時の教頭が消してしまいましたので。教頭？記録を消した？あ、なんということでしょう。スター団への対応に悩む私の前にある生徒が現れました。その生徒は団の責任は全て自分が取ると言いました。引き換えに仲間たちの処分の免除をお願いしてきたのです。え、それってそんなの聞いてない。私はその願いを受け入れ、スター団の処分を見送りました。そしてその生徒には1年半の留学を言い渡しました。1年半留学？処分の代わりです。スター団はいじめの被害者です。心のお休みを取っていただきたく、留学という名目でご実家のガラル地方に帰省してもらいました。あれ？あ？そんな矢先、当時の教頭が自身の責任から逃れるため、事件に関連する記録をサーバーから消してしまったのです。なんてこと、隠蔽されていたのですか？もちろん教頭には叱るべき対処を行いました。しかし、その行為を止められなかった私や、他の先生も同罪です。責任を取って私は校長という職を引退し、当時の先生方も全員一緒に辞めていただきました。なるほどね。めちゃくちゃややこしいことになってるやん。え、1年半留学してたやつっていたっけ？なんかいたよな。え、ネモじゃないよな。まあ、ネモじゃないよね。それで1年半前、先生たちが総入れ替えになったのですね。みんなだってネモのことは絶対知ってるもんな。ご迷惑をおかけしましたね。ジーヤ、どうして今になってそんな話を？ボッチャもスター団も今のままではよくありません。何かきっかけになればと。今さら仲間裏切って俺だけ学校行くなんて考えられないよ。スター団のみんなが大事なのですね。当たり前だろ。俺の宝物だもん。あら、いいこと言うじゃない。ボッチャマ。よし。電話だ。カシオペア？よかにせ。オリティガからボスの証、ダンバチをもらったようだな。ふむ、確かに。これでボスがいなくなったチームルクバーは終わりだな。オリティガって。まただ。オリティガ。すまないな。いよいよ残るボスは一人。作戦がうまく進んでいるのは一人によかにせのおかげ。ネルケもサポートとしてとても活躍してくれている。ヨカニセとネルケは知り合いと言っていたが、付き合いは長いのか？短いですね。いずれにせよ、頼もしい友人だな。まるで昔のみんなみたいだ。みんな？学校でいじめられてた子たちがスター団を結成したことは知ってるな。団を結成し、しばらくしてボスたちはいじめっ子たちと全面対決を行った。スター団の大勝利。いや、勝負にはならなかった。いじめっ子たちは皆戦いを放棄したんだ。スター団を恐れた彼らは次々と学校を辞めていき、そのせいで団員たちは周囲に悪い印象を持たれてしまったんだ。なるほどね。余計な話だったな。約束の報酬だ。ヨカニセのスマホに LP をチャージしておこう。いつもの7000。あ、1番もくれた。ありがとう。ありがとうね。飽きた、ボタンが来るぞ。これボタンも怪しいですからね、めちゃくちゃ。来たけど。あ、ギャス。グア、あなたは出てくんな。めっちゃ懐いてるんですよね。ああ。へえ、スター団、そんなことがあったん。いじめはなくしたかったのに、今では自分たちが恐怖の対象。マジウケる。先生も生徒もバカバカ。みんながいじめられてた時、他の誰か一人でも気づいていたら、スター団は悪者じゃないよってすぐに分かったはずなのに。そんなバカバカな学校で戦ったってみんなバカ見るだけなのに。スター団なんか作っちゃって、マジボスってのもきっと、どうしようもないアホだよ。
そうかな。そんなことないぞ。そうだよ。ん？今回の報酬？おお、ありがとう。次は最後のボス、よかにせ、頼んだ。はい、終わりました。よしよしよし。じゃあ、次は？終わった。ここ全部倒した。じゃあ、この勢いでスター弾先終わらしますか。スター弾終わらして、最後レジェンド。こうかな。ここだね。発光から近いのかな。あ、でもこっちからしか行けないとかありそうだな。こっち行きましょう。